どうも、アリスキテラです。今回もセブンナイツ2やっていきたいと思います。で、今回は、前回動画で、気象の経度、経度が、すごく使えるという話をしたんですけど、それが、この、新年の突進ですね。与えるダメージ減少効果。で、今、レベル40まで、育てて、敵が与えるダメージが20秒間 44.2% 減少しますということなんですけど、で、このスキルクールタイムが27秒あるんですけど、これを サレオスの装備をつけることによってスキルクールタイム、14% 短縮ということで、であとここですね、サレオスの兜、これを、超越しました。で、超越すると、兜の方を超越するとスキルクールタイムがさらに短縮できるということで、この装備をつけると、さっき27秒のクールタイムだったんですけど、スキルクールタイムが22秒まで、短くなりました。なので、この与えるダメージ減少効果20秒間続くんですけど、この効果が切れる間隔が2秒しかないということで、で、この状態で、8人レイド、もうちょっとクリアして、クリアバフがついちゃってるんですけど、12段階の方に行ってみたいと思います。で、前回ルディを使っ伝説のルディを使って、サレオスの、サレオスがワープした後にルディのスキル1を打って、かわしてたんですけど、それを軽度で、しかも2秒しか隙がないので、完全オートで行ってみたいと思います。じゃあそれでは行ってみます。で、私あんまりスマホ操作っていうか、なんかオンオフとか、このタイミングでオンとか、あんまり苦手なので、できるだけ楽したいということで。で、カリンを操作したいと思います。で、カリンが死ななければ、蘇生が何度でも効くので、で、ほぼほぼ、40何%か減少されてるので、問題は避けれるか。さあ、サレオスさんワープするか？まだだな。次あたりかな？あ、まだ、あ、やばいやばい、深淵だった。まずい、危ない危ない危ない、見てなかったな、ちょっと。まだワープしないか。あ、ワープしましたね。これが耐えれるか、このダメージが耐えれるか。あ、全然、全然じゃないな、結構食らったな。じゃあ、制圧打ちまーす。軽度の一番右端のスキルが入ってれば 40% 減少するので、で、クールタイム22秒まで縮めているので、2秒間だけしか隙がないと、なのでオートでいけるんじゃねえかと思ってるんですよね。で、まあ、実際1回はクリアしてるんで、ただ問題は後半の、剣の後の強攻撃ですね。あれが微妙に耐えれてないですね。ただ、軽度のレベルが上がってスキルレベルが上がれば、多分さらに、ダメージを抑えられると思うんで、まあ、ちょっと13段階とかいけるかわかんないんですけど、
さあワープした、さあ耐えれた、制圧を打ちます。さあ半分削りましたね。避けられるか。おっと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 、怖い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 。深淵が、やべやべやべ、危ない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 。操作があんまりうまくないので、避けられるか、避けら、あっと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 、あーちょっと待って、これやばいやばい。あ、ペット使います、まずい。あ、ちょっと待てよ、やべ、これでやられたらもう終わってしまうな。仮に不死のやつを持たしてるんで一回は耐えれる。あー、さあ蘇生が入って、ちょっと回復回復回復したい。さあ剣かな、剣ですね。じゃあサレオスの剣を狙いましょう。サレオスの剣を狙う。でこれ剣倒した後何もしない方がいいっすね、スキル打っちゃうんで。でちょっと軽度のスキルがどうなってるか。あ、押してるな、軽度の右端が打ててる。あ、やられた、耐えれないのか。軽度のスキルだけじゃ耐えれないっすね。レベルを上げないとダメなのかな、軽度の。それかもしくは軽度のスキルレベルを上げて、の前にこれクリアできんのか。さあ蘇生が入る前に一番得意なやつ来た。これマジで避けれねえな、これ。安全地帯、あー、デロンズが一人ぼっちになっちゃったわ。さあ蘇生が入ったけど速攻で誰か、あ、ミンが落ちた、やばい。あ、ワープしてる、これ軽度入ってるか、これ。あ、チェック、また剣が来た、やばい。サレオス狙う、いけるのか、いけんのか、これ。あ、これは打たない。あ、ちょっとスキル貯めた方がよかったか。軽度はどうなってる、軽度の右端は打ててる。あ、一応耐えれますね、これは耐える。あ、でもちょっと待って、ミンが死んでるからやばいな、これ。さあ、ミン復活。おっと、逃げ。あ、これ大丈夫か、これ大丈夫か。あ、大丈夫か、大丈夫。あ、来たな、これ。あ、危ない危ない、耐えれましたね、今のは。ただやっぱりサレオスの剣の後の強攻撃がちょっと耐えれないので、軽度のレベルを上げるか、もしくは超越者のセット効果をつけないと、つけてスキルレベル上げるか、もしくはカリンのシールドとかを合わせて打つのがいいのかっていうことになるんですけど、そうすると結局手動操作になっちゃいますね。ちょっとまた軽度のレベル上がってからちょっと完全オートでいけるのか試してみたいと思います。あ、今ワープしたんで、あ、これは耐えれた。じゃあ制圧、
というわけで、なんとか12段階、ルディの代わりに軽度入れて、クリアすることができましたね。ただやっぱりサレオスの剣を処理した後の強攻撃、あれがちょっと軽度だけでは耐えれなかったですね。今、レベル40で 44.2% なんで、まあ、レベル50までいったら、もっとこの敵が与えるダメージ減少効果が大きくなるので、火ダメが減るとは思うんですけど、まあ、そうなんです。15段階とか行くと、どんどん敵の攻撃力強くなってくるんで、もしかしたら、超越者のセットをつけた方が、いいのかもしれないですね。もしかしたら。そうすると手動になっちゃうんですけど。というわけで、今回はちょっとスキルクールタイムの方を、できるだけ短くして、12段階の方に挑んでみました。というわけで、今回は以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。それでは失礼します。